こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベットディスウィークでは、チベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はインドのドゥルパディ・ムルム大統領の66回目の誕生日を祝福されました。ダライラマ法王は膝の治療のためアメリカへ出発されました。ダライラマ法王はモディ首相に対し、ナランダ大学の信仰者開校を祝福されました。ケンボ・スナムテンベル議長はオン・ビルラ下院議長を祝福しました。カトマンズのチベット事務所は毎年恒例のマハグル文装祈祷会を開催しました。ケサンギャン前代表は台湾内政部副部長と会談しました。ダライラマ法王はムルム大統領が66歳の誕生日を迎えるにあたり、祝辞と健康、幸福、そしてこの偉大で古くからの国を導く上での成功を願う手紙を送られました。書簡の中で法王はインドが世界最大の民主主義国家であり、世界の平和と幸福に貢献する大きな可能性を秘めていることを評価されました。また、より広い世界におけるインドの強さと指導力を評賛され、最後に祈りと祝福の言葉を捧げられました。6月21日の朝、ダライラマ法王14世は、膝の治療のためアメリカに向けて出発されました。同様に、ケンボ・スナムテンベル議長、ペンバツリン首席大臣、ドマツリン帝冠副議長ら中央チベット政権の指導者たちも、法のご自宅に集まり、法をお見送りました。法王は6月23日にスイスのチューリッヒに短期滞在された後、ニュージャージー州のテータボロ空港に無事到着されました。空港到着時には、チベット事務所ワシントン DC のナムギャルチュルブ代表とツルトゥルンギャズ中国連絡官から温かい歓迎を受けられました。空港からダライラマ法王とアメリカ政府が手配した車両がパークハヤットホテルへ向かう中、多くの信者、チベット人がプラカードに書かれた神前メッセージ、縁起の良い供物、手に持った白いスカーフと線香で法を出迎え歓迎しました。パークハヤットの入り口では、サギャゴマトルチン、ドジェシャンリンボチェ、ゲユムクショウ、ウィシャル・ジャイシバイ・ハシュリョウジ、ラットゲンリンボチェなどが法を出迎えました。合計で1万人以上の人々と多数の報道機関のメディア関係者がこの歓迎会に参加し、大規模かつ広く報道されるイベントとなりました。法の個人医師及びガンディンボラの秘書によりますと、治療以外の公的な活動は行わないとのことです。今週月曜日、ダライラマ法王はビハール州ラージギルにある新しいナランダ大学のキャンパスの落成式を祝うため、ナランドラ・モディ首相に書簡を送られました。書簡の中で法王は、ナランダの伝統が倫理と理性という点で古代の資質が提示しており、それは人類のより広い利益のために近代的な教育と容易に組み合わせることができると述べられました。そして書簡の最後には、古代インドの知識と知恵、そしてより慈悲深い世界の創造に貢献するその可能性について、インド全土、そしてさらに遠くの若者の間で関心が高まっていることに勇気づけられていると述べられました。チベット亡命議会のケンポ・スナムデンベル議長は、オン・ビルラ氏がロクサバ議長に再選され、連続任期を勝ち取ったことに心からの祝辞を述べました。議長はオン・ビルラ氏の新たな任期が彼のリーダーシップの質と信頼を反映していること、そして彼のこれまでのインドに対する功績と奉仕が称賛に値することを評価しました。
最後にケンポスナムテンベル議長はダレイ・ラマ法王とインドにおけるチベット人コミュニティに対する60年以上にわたるインドの人々と政府の温かいもてなし、そしてチベットの正当な大義への揺るぎない支持に対して深い感謝の意を表しました。カトマンズのチベット難民福祉事務所はカトマンズのマハグル文装組織委員会と協力して6月14日から17日までシチンティにタジリン総院で毎年恒例のマハグル文族の祈りの儀式を開催しました。カトマンズ渓谷とその周辺にある16の異なる僧院と二僧院から尊敬されるラマ僧、天聖ラマ僧、住職、奉仕、下士を含む1000人以上の僧侶と二僧がマハグル文族に参加しました。4日間のマハグル文族の最終日にはマハグルパトマサンバワに10万の供養が行われ、参加者たちはダレイラマ法の教授と健康を願って薬師如来のマントラを唱えました。チベットハウスジャパンは6月21日の国際ヨガデーを記念してオンラインでヨガクラスを開催し、日本各地からヨガ愛好者がこのクラスに参加しました。カリフォルニアの下神研究所のゲシチャプルリンポチェが俗人の古代の教えに基づいたヨガクラスを指導しました。チベットハウスジャパン代表のアリアツワンギャプ博士は参加者を歓迎し、ゲシチャプルリンポチェと通訳の竹下祐樹さんを紹介しました。リンポチェは9回の呼吸法とケクセルとして知られるチベットのヨガの実践を教えました。チャプルリンポチェはインドのドランジェにあるメンリン僧院の優れた技師で、アメリカで文教、俗人、仏教を教え、多くの本を執筆しました。アメリカのサンフランシスコ湾エリアにある月神研究所及びチャプル財団の創設者であり、精神的指導者です。チベット事務所台湾のケイサンギャンゼバオ代表は6月18日に台湾内政部のソーヤマズ副部長と同部の移民事務局のリー・ヒステン局長を表敬を訪問しました。会談中、バオ代表はチベット人が台湾で居住許可を習得する際に直面する困難について議論しました。また、文部省が無国籍者の旅行文書を持つ外国人学生に対して設けている制約により、チベット人学生が直面している課題についても懸念を表明しました。まず副部長はこれらの問題を認識しており、内政部のリュウ・シーファン大臣がチベット人がこれらの問題に対処できるよう支援するよう指示したことを伝えました。会談後、移民事務局は迅速にチベット事務所に連絡を取り、台湾政府がチベット人学生に対して事前に学生ビザを習得することを認め、チベット人住民が居住許可を期限前に延長できるようにしたことを伝えました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。